乗るか、俺の船によ。全員俺がぶっ飛ばしてやる。俺たちをあまり怒らせない方がいい。衰えちゃいねえぜ。そんなに死にてえか。お、盛り上がってるな。この白ひげの力、見くびるんじゃねえ。やられてしまった。あなたれがお見せしよう。どうで応戦。声援が必要かと思って。俺はさらにでかい力を手にする男だ。こんなところで捕まるわけにはいかねえ。寝ておった。どこへ逃げたんじゃ。武器を使えば女の子のもと消える。ちょっとあなたれがお見せしよう。どうぞ応戦。この程度か。笑わせやがる。おっと。そろそろ帰るか。わしは疲れた。伝説の海兵も衰えたじゃねえか。ただの老兵になり下がっちまったか。そんなに死にてえか。その程度の力でうぬぼれんじゃねえよ。あほんだら。俺の偉さが分かったなら、やったれが。見せしよう。どうで応戦。おっと、てめえの面見るとあの野郎から受けた傷がうずき上がる。ほら白ひげだ。野郎ども、俺に続け。親父は俺たちの誇り。この時代を背負う無双の海賊だ。そう、期待外れ。生意気な。こんなはずじゃなかったんだがな。ここで勝負がつくか思っても見なかったぜ、シャンクス。私の負けよ。うららららららら、俺の釘を取りてえやつはいねえのか。
か。少し低下してやるとすっか。そうのんびりしてもいられやせんか。白ひげの島だ。まだまだ足を引かせるとはなかなかの手軽。大将がこの程度じゃ海軍の力もたかが知れる。助太刀はいらねえか。この戦いに勝ちゃ俺の時代の到来だ。四皇に数えられる力を見たか。俺は白ひげだ。やるじゃねえか。上には報告しといてやるよ。なんだありゃ、ヤバそうなのがいるじゃねえか。俺がいる限りここは落とさせねえぜ。親父、俺はあんたの息子だ。親の名に恥じねえ戦いをしてみせる。ここを足がかりにしろ。行け。親父が動いた。俺たちも続け。あいつにはかなわねえか。引っ込んでろ。おっと、てめえのことは息子と呼べねえな。おっと、なったれが見せしろ。どうも応戦。おっと、クソ生意気だ。野郎ども、俺たちの勝ちだ。上出来じゃねえか。